また来てくれよな。やってやるぜ。無駄死にはしない。あいつに接近する巨人を残らず排除しろ。よっか、我々の命と引き換えにしてでもエレンを扉まで守れ。やってやる。今日こそ人類の勝利を。よっ、ぶっ殺す。エレンの邪魔はさせない。エレンを信じよう。きっとやり遂げてくれる。片付け。よし。好き勝手されてたまるか。ほら早く来いよこのノロマ。させない。よし。
穴までもう少しだ。倒す。思えない動きだ。どんな訓練を積んできた。あれは自由の翼。おいガキども、これはどういう状況だ。ち、手の空いてる奴は来い。あれは調査兵だ。壁外調査から引き返してきたんだ。この状況の説明を聞くのは後回しだ。先に壁内の巨人どもを片付けねえとな。おい、そこの訓練兵、てめえはまだ余力がありそうだな。手伝え。残りの者はこっちを手伝ってくれ。イエーガーを安全な場所に移すんだ。
救援要請だ。無視はできねえな。拠点はここだ。討伐だ。よし、また討伐数を稼げたな。行く。兵長、俺に任せてください。よっ、次だ。邪魔だ、どけ。兵長、一生ついていくっす。してるみてえだな。行かねえと。白隠、裏返して巨人の総統に当たれ。来るのが遅えぞ。クソでも長引いたから。雑談してる場合じゃないだろう。早くこの状況を何とかしないとね。ここは私がやります。しばらなめんなよ、クソ巨人ども。人類は巨人になど屈しない。片付ける。私のために。兵長、次で挽回します。まだ戦えるならさっさと行け。救援要請ね。助けに行かないと。エレンのやつ立派にやり遂げたな。今度は俺たちの番だ。行くぞ、やってやる。中東兵団の増援か。仲間の救援を最優先とする。始末。リヴァイ兵長。兵長、ここは俺に任せてください。倒す。セドラさん、頼みます。了解。どんな訓練をすれば兵長のように戦えるようになるんだ。ダンス。あれ、その子は訓練兵だよね。雑談してる場合じゃねえぞ。さっきてめえが言ったんだろうが。ああそうだった、ごめんごめん。状況はどうだ。そっちも無事みたいだね。当たって。兵長、ここは俺だけで十分です。倒す。ジマ。ルタ。よっ。
張り切ってるじゃないか。兵長、すみません。こっちはもう大丈夫です。あらかた片付いたか。鬱陶しいのがいるじゃねえか。本当だ。あの子は気になるね。ああ、もっと近くで観察したいな。観察じゃねえ、討伐だ。さっさと行くぞ、クソメガネ。さあ、立て直すぞ。まだ生きてるみたいだな。ええ、心配ご無用です。片付け。やるでしょ。やるじゃない、負けてられない。倒した。あなた無事だった？こっちは問題ない。
これでようやく話が聞けそうだな。おいガキ、このトロストクで何があった？壁内に残っていた巨人の駆逐は完了したようです。壁に開いた穴は大丈夫なんでしょうか？心配ない。すでに駐屯兵団工兵部が封鎖作業を開始している。駐屯兵団には多大な負担をかけてしまった。力になれず申し訳ない。いえ、加勢いただき感謝いたします。我々だけでは今頃は。リヴァイ、ご苦労だった。ねぎらいの言葉ならまずそこのガキにかけてやれ。新兵か？穴を塞いだエレン・イェーガーと同じ104機の訓練兵です。エルヴィンは見てなかっただろうけど、卒業したての訓練兵とは思えなかったよ。そうか、よく恐怖に耐えて戦ってくれた。いや、本当によく働いてくれたよ。君はいい兵士になると思うな。